今回はフォームローラーを使った腰痛対策。はい、それでは始めていきます。最初はね、股関節からほぐしていきたいと思います。はい、まずじゃあ真横にしようかな。真横、ポケットがある場合はこのポケットの位置ぐらいを目安にしていただいて、はい、体を真横にした状態でね、フォームローラーグリッドの上に乗っていただいて、今ねやっていただいて、このようにコロコロね、棒が転がる方向に、はい、動かしていきます。まだここね、そこまでなんですよね。股関節のほぐしたい場所にダイレクトに当てているっていうよりは、ちょっとその周辺を、まずはほぐしている感じになります。で、ここから、もう少しね、より股関節の筋肉をね、に直接、アプローチをしていきます。体を前に45度ぐらい傾けていただいて、同じように、で、先ほどの真横よりもね、股関節の筋肉ダイレクトにね、感じれる方は乗っかってるなというふうにね感じれるんじゃないかと思います。今日はね、腰痛対策のね、としてのこのフォームローラーの、使い方っていうふうにね、取り組んでいくんですけども、この腰痛ね、股関節めちゃくちゃ大事ですからね。ここをしっかりほぐしてね、動くようにしていくっていうところがとっても大切なポイントになりますので、ここは入念にねほぐしていきたい場所です。すごく雑な言い方をしてしまうと、この股関節周り、この前側がねまさにこの股関節、あとは後ろはお尻ですね。お尻もちょっと、今この後やるんですけど、外側ですね、この辺をしっかりほぐしていくことがポイントになっていくかなというところです。それではね、今お話ししたお尻に乗っていきますね。先ほど最初にやった真横からちょっと後ろに倒れていただく。もうただこれだけです。若干おへそが、天井真上ではないですけどね、斜め方向に向いた状態で、また同じようにコロコロと。この体勢がね、きついっていう方もいらっしゃるかもしれないので、ちょっとこう、腕を伸ばしていただいたり、両手後ろにしても OK かなって感じです。姿勢ね、このポーズに関しては一番ご自身でやりやすい形をとっていただいて、一番大事なことはね、その、ちゃんとほぐしたいところにちゃんと当たってね、なおかつ体重がちゃんと乗っかるっていうところが大事になりますね。で今ね、このお尻の外側中殿筋っていう筋肉から、あとはね、ちょっとこうダイレクトには当たりにくいかもしれないけど、大腿筋膜腸筋っていうところですね。このあたりをちょっとほぐしていってます。これね、大腿筋膜腸筋をほぐすのもすごく大事なんですよね。大腿筋膜腸筋をダイレクトでやりたい場合はボールがね、あった方が、より効果的ですけど、今日はね、ボールは使わずにね、このフォームローラーのみでいきたいと思います。これで股関節前側やって、中殿筋からね、ちょっとこう大腿筋膜腸筋、お尻の外側を、やってっていう形で、これでもうね、かなり股関節の可動域が良くなっているかなと思います。さあ、では、3箇所目。今度はお腹になります。ここもすごく大事です。で、ちょっと注意はね、上の方に行っちゃうと肋骨に当たっちゃいますね。絶対肋骨に当たらないように、ちょっと棒を下げ気味にした状態でガッと乗ってください。体を預けちゃいます。で、ここで痛いなという方は、もうこのままちょっと体を持ち上げて圧を軽減してあげてもいいかなと。いやそんな痛くないよっていう方は、体を前後ろね。で、痛いというか、腰痛ある方予防にもつながるんですけど、腰痛の部分、腰ですよね。腰に直接当てるわけではなくて、お腹周りを
はい、あくまでもお腹周りをほぐしたいので、要はこんな後ろまで行かないでください。おへそが上に向くとこまで行かなくて大丈夫。前、ちょっと後ろ。横からちょっと後ろ。こんな感じで大丈夫です。で、ここがほぐれると何がいいかというと、側屈ですね。横の可動域がすごく広がっていきます。はい、だいぶちょっと柔らかくなってきたっていう感じがどうでしょうか。あんまりなかなかね、乗ってるだけだと動きの改善は感じにくいかもしれないですけど、なんとなく気持ちよさとか、あとは硬くて痛いなっていう方はちょっとずつねかもしれないですけど、硬さがごめんなさい、痛さがね、減ってきてるねじゃないかと思うんですよ。この痛さが減ってきてるってことはちょっとほぐれてる証拠にもなりますのでね。はい。さあ、では反対向きにしていきます。はい、じゃあ同じように、まずは真横で、はい、股関節周辺から。ここはまあそんなに痛くもないし、そんなに気持ちよくもないかもしれないという場所ですね。はい、それでは前側倒れていきましょう。はい、股関節ダイレクトになります。まあこのね、こう当てる角度どのくらいがいいんですかっていうね、疑問があるかもしれないですけど、お好みです。はい、縦気味にしたら股関節のより外側に当たるし、倒し気味にすると股関節の内側になるので、はい、もちろんこの角度を変えながらやっていただくっていうのもいいですよね。まあ、股関節非常に、関節としてまあまあ幅もねそこそこありますので、ちょっと角度が変わるだけでも、はい、痛さとか当たる場所が変わってきて、はい、それはなんだろう、人それぞれね、結構その股関節の使い方によって結構股関節内側が硬いよっていう方とね、まあ外側の方の方が多いんじゃないかなとは思うんですけど、分かれますので、お好みで角度を調節しながらやってみてください。はいね、先ほど反対側やっている時も言いましたけど、ここのほぐし具合がね腰痛に一番大事なポイントになりますので、しっかりほぐしていってください。はい、それでは後ろ側に行きますね。お尻の外側です。はい、このねお尻の外側を結構やっぱ股関節をしっかり使うで、どうでしょうね、スポーツとか、やっているような方っていうのは結構この辺が筋肉痛に、なったり、まあ、筋肉痛感じないけど実はすごく硬かったりっていうね、方多いんじゃないかなと思うんですよ。まあ回線系のスポーツは大体ここね大事になってくるんですけども、まあ、野球、サッカーもでもね軸足で使いますよね。はい、あとは、ゴルフ、テニスね、そういった関係の、あとは走る方ね、私もそうですけど、長距離走る方、はい、もちろん、部活動などなどで短距離ね走る方ももちろんそうですね。サッカーなんかね、サッカーとかラグビーとかフィールドが広いところを走る方もそうですし、逆にバスケットとかねフィールドが狭いところを走る方も同じようにねしっかり使う場所なのでちゃんとほぐしていくっていうのがポイントです。はい、それでは3箇所目お腹に行きましょう。はいね、骨がないところはねぐっと柔らかいのでしっかり体重かけて、はい、骨に肋骨に当たらないように気をつけてください。余裕がある方は前後ろにちっちゃく動いていきます。ここね体重最初慣れないと結構この横のお腹痛いので、そうするとあんまりここまでべちゃっと寝れないっていう方もいらっしゃるかもしれないですけど、いける方はしっかり体重をかけていただいて、痛くてとてもじゃないけどという方はちょっと体を少し起こし気味にして、はい、無理なく、はい、やっていただければいいかなと思います。さあもうね今日ほぐすのはねここ3箇所だけなので、
はい、これが終わったら、あとはちょっとだけ動いてね、おしまいにしたいと思います。でね、先ほどもちょっと言ったんですけど、腰痛対策なんだけど、腰に対して直接的にね、アプローチをしないっていうところも一つポイントに今日はね、したいなと思って、あえて腰のところはね、なるべく当たらないように。はい。でもすごく効果が、はい、期待できると思いますので。はい、結構です。さあ、ではゆっくり起き上がっていきましょう。さあ、では最後ね、ほぐしたこの股関節周りと、体の横を少しほぐしていきます。はい、じゃあまずは足を広めに開いて、はい。内旋、膝を内側に交互に倒していきます。柔らかい方はもうべちゃっといってあんまりね、なんか気持ちよさ感じないかもしれないですけど、はい、硬い方はもうこんなんでも大丈夫です。無理やりこう体をひねってね、倒すよりは体なるべくひねらずに、おへそがずっと正面を向いたまんまの方が股関節しっかりね、動かせますので。はい、それでは今度は足の裏を合わせて、はい、パタパタします。まあこれ股関節ね、内旋、今外旋ですね、少しこう外側に開いて内側に開いて、閉じてですね、回旋動作で股関節を緩めているという感じです。はい、それでは最後側屈をしていきます。ちょっと軽く足伸ばしながらやってみましょうか、今日ね。はい。で、もも裏硬い方は膝曲がっても大丈夫ですからね。はい、体を横に倒します。足伸ばしている方向に入れてます。横に。この辺伸びてますか？はい、反対行きましょう。はい、一度戻して。はい、1回目より深くグー。側屈。はい、では最後に骨盤をちょっと動かしてどうでしょうか。骨盤前傾後傾、おへそを前の上後ろの下。お、なんか腰が軽くなってるぞってどうでしょうか。感じますかね。はい、結構股関節とお腹を緩めるだけでもこんなに腰の動きが良くなるんだなっていうのがね感じられると、でそうするとね、腰痛もあれって嘘のように解消しちゃう方もいらっしゃるし、中にはあんまり変わってない、ね、でもあんまり変わってない方はやっぱり繰り返しやらないといけないので、どんどんね繰り返しやってください。はい、で腰痛がない方はこれがね予防につながりますので、あとスポーツたくさんやる方もすごくねおすすめですのでね、日々のコンディショニングとして取り入れていただくといいかなと思います。はい、では今日はここまでにしましょう。はい、お疲れ様でした。今日はもうやりながらずっとベラベラ喋ってたので、はい、細かい解説はありませんけども、腰痛対策ということですけど、腰に直接アプローチしないっていうところがまず一つ今日はポイントね。はい、股関節周りをほぐしてね、前側股関節、後ろ側お尻、はい、外側ねほぐして、お腹の横をほぐして、はい、もうこの3点しか今日はねほぐしてないんですけど、これだけでも腰回りの動きが良くなって、あらね、こう痛みが軽減してる、減ってる、なくなってるっていうね効果がかなり期待できますし、頑固な腰痛というかね慢性的な方はなかなかその1回でね、改善はしないと思いますので、繰り返し、はい、やっていただくといいかなと思います。今日はちょっと短めのものを使っていきました。グリッドってね、長いものほどいろんな使い方ができるけど、ちょっと邪魔ね。はい、短い方が比較的収納とかちょっとリビングとかにポンと置いといても許されるかなっていうところだと思いますけども、はい、だから短い場合だとちょっと長いものに比べる汎用性が少しだけ、はい、落ちますよというところなんですけどね、そんなにたくさんいろんなものを揃える必要はないので、1本ねホブローラーあると肩こり、ね、首こり、足の疲れ、むくみ、ね、いろんな対策になりますので、ない方はぜひご用意いただいて、ね、今は結構ネットとかいろんな量販店で売ってますので、はい、ぜひ購入していただいて日々のコンディショニングにね役立ててください。はい、ということで Have a good day!